はい、じゃあ実際由美ちゃん押す場所確認です。はい、最初1番から5番。はい、そうです。今回は肺内線狙ってません。脊柱起立筋のみです。はい、1番から2番3番4番で5番。5番が腸骨のここの基盤になるので、結構腸骨に当たったりするよね、一番下がね、その確認ね。まずその垂直圧が今で、で次が横圧45度圧あるとして、そう45度にこうしていきます。で次に真横になります。そう、真横になります。そうで、臀部はまず梨状筋ですね。このオレンジの部位が梨状筋 ね、 ここね。そうですね、こうなってますね。そこをぐー重ね干しでいきます。まずみんな指を作ってもらいたいので重ね干しという意味ですね。これからどんどんいろんな部位使ってきますからね。小手も使うし、手のひらももちろん使うし、肘も使うし、いろいろ使ってきます。でまず梨状筋行った後に今度回っていきましょう。こっち股関節の周りを回って、そうで大事なのは横まで行きましょう。きっちり、そう横まで、小殿筋まで行きましょう。で終わったら今度こっちですね。梨状筋から今度は下の座骨の方に向かっていきます。で座骨の際のここまで行きます。外閉鎖筋のとこまで行きます。はい、じゃあ実際に行きましょう。ちょっと待ってください、これ合わせる。はい、すいません。痛いです、大丈夫ですか。ゆみちゃんなっちゃって、俺の腰バージョンやって、私がやって、ゆみちゃん天井かくと。できないです。できないですよね。はい、では起立筋、はい、1番からいきます。はい、体重乗ってくる。2番、3番、強さ大丈夫ですか。めっちゃ効いてます。4番、うわ、はい、もう一回いこうか。もう一回、はい、いきます。1番、2番、5番。はい、言っていきましょう。はい、今度斜め45度、斜め45度いきます。大丈夫ですか。何番か、1番、あ、4番、4番、はい、3番、5番は早くないからね、5番ね、はい、2番、1番、反対側、反対側、はい、いきます。4番からいきます。3番、2番、1番、真横。こういう感じですか。4番4番、はい、3番、わー、鋭いわ、一番鋭いのが2番。で1番が冬骨に近いので、冬骨分かる、分かります。これが当たらないように。大丈夫ですか。大丈夫です。はい。繰り返しドバッと。次、臀部ですね。臀部いきます。次がいいかな。まず確認だよね、場所ね。はい。仙骨の上、ここですよね。ちょっとここか。から、
大天使に向かってここ、はい、強さここは、うん、決まるとビビビッとくるのがあって、うん、座骨神経というぐらいなんで今は来てないです、うん、ここは当たってない、当たってない、ずれてます、ちょっとずれて、多分指1本ぐらい、そこですね、これ、はい、いい、いい感じです、そのままいってみよう、下の方ですね、下の方まで、はい、はい、次はこっち中殿筋、はい、はい、一番横まで、横まで、ここまで、それが正殿筋ですね、はい、で次は離上筋を中心として座骨の方の外閉鎖筋まで、外閉鎖筋、こっち向きに下っていく感じですか、こう、こう丸く、丸く、うん、まず離上筋の離上筋のところですよね、そこをぐーっとやる、でそのラインから下に、こっちに、下じゃないですか、あ、外に、こっち、こっち、こっち、ちょっと分かんない、離上筋からちょっと行ってみてください、こっち、違う、こっちですね、はい、こっちに、うん、そうです、こっちが大事になります、え、違うラインってどこ、うん、え、もう一個違うライン、違うラインはこっち、さっきこっちに行っちゃいました、こっちからどこに行くんですか、こっち、あ、これじゃないこっちですね、うん、座骨の際を押していくようなイメージでね、うん、で座骨の最後の下の部分の横が、うん、そこが大事です、うん、はい、反対側の反対側の左の前部、はい、映ってますか、はい、ハンカチ、中殿筋きます。離上筋のところからこっちですね、はい、はい、青いのに外閉鎖筋をちゃんと見よう、はい、うん、そこまでしっかり押せれば、はい、押すだけで、これで最初の痛みがかなり緩和してる、あ、全然違います、あ、うん、よかったです。変な感じしない。ゆみちゃんも立ってしないです。そうですね。ビリッとしないです。
まあ良かったです、うん、はい、こんな感じで筋肉だけで今攻めてもらったんですけど、実際脊柱起立筋を垂直圧、45度圧、90度横圧、横圧が一番効くんで圧加減気をつけてくださいね。上の圧は結構しっかりめでもいいんだけど、横は結構痛がる人もいるし、でも腰痛でがっつりやってほしい人は横を結構攻めてあげるといいね。今は母趾圧でグーッとしますけど、そのうち揺らしもみとかも入れていきますからね。それパート2でいい、腰痛パート2でいきます。で実際にだから筋肉をの緊張こりを取ることによって、腰痛もかなり私もゆうちゃんもめっちゃ楽になってます。だからうちらもね、これで楽になる人は全然いいじゃないですか。でも実際は腰痛ね、4、5番の変異、ゆみちゃんもそうなんだけど、このままだと結構戻り早いんですよ。戻り早いんです、うん、まあ明日になったら同じような感じになっちゃってると思うんでそれもなかなかね、戻りにくくするためにはいろいろまたあるので、それを今度ねまたやっていきたいと思います、はい、今回は腰痛の基本技法パート1でした。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。